皆さん、全国の皆さん、こんばんは、中島文明です。今日はさんちゃんと一緒に、皆さんに初のリモートライブやります。最後までね、ゆっくり、いろんな形で楽しんで、温まって、俺のエネルギーをですね、もらってください。よろしくお願いします。
いこと付き合ってくれてありがとうございます、中島明希、今日初めてライブを見た方、それからいつも応援してくださる方、それからそうばかりでなくいろいろな方が見てると思いますけども、本当に、ありがとうございます、そのさっき歌ったメッセージソングの前に、メッセージソングっていうかな書いたんですけど、その時曲って、僕は詩も曲も書くんですけど、詩ですよね、詩はどういうとこから出てくるかっていうと、ある時ってテレビで見たり、いろんなとこから触発されるんですけど、テレビを見てた時に、新宿に漫画喫茶で寝泊まりしている青少年が増えたっていうのを見てまして、これ厳しい時代だなと思って見てたんですけど、その時こうまた今度違う日に NHK の家族に乾杯という鶴瓶さんのを見てましたら、田舎で炭を焼いているですねご夫婦が、ご主人はもう顔真っ黒なんですけど、息子大学に行ってると、町のね、その思いと、それから息子たちがその漫画喫茶でネットカフェとかで寝ている現実を見たときに、この2つを結ぶ何か愛っておかしいけど、なんかものが欲しいなと思ったんですね、そういう曲っていうかメッセージが。それで俺自身にも家族がいたり大事な人がいるし、みんないると思うんですよね。でも俺は両親のから産んでいただいて、で 俺の子供は俺からいただいて、命はいただいて、そういうふうに面々とつながっているんですね。で、さらに日本ではですね、今回のコロナよりももっとずっと多い人数の、自殺する方がいらっしゃると、そのことに対して、何か考えていける歌はないかなと思って書いた曲を皆さんの大切な人に、届けたいなと思います。じゃあミュージックレターを聴いてください。僕の道を照らせ。
I'm sorry about you.